カオマンガイ、はい、緑のカオマンガイ、これ絶対出番まだマシサービス。はい、ピンクのカオマンガイ到着。ピンクのカオマンガイです。今は時間は5時半ぐらいでこんな感じです。人はちょっと少なめでピタッと入れました。3年半ぶりの食べるのでわー楽しい。うん、はい、来ました。カオマンガイ、さあ食べまーす。よし、いただきまーす。ね、ね、これをかけるとちょっとピリ辛。ご飯は鶏ガラのあれだからね。これ何？キュウリ。あ、味変わらんな。そっか。ああ、うまいうまい。うまいね。うま。まあまあ。まあ一番美味しいのもう食べちゃったからね。うん、今からどうするんだ？今からどうするんだ？緑行って緑食べてで、まあ、買い物するのはこの辺でして、で両替もちょっとどっかで、まあでもあれは全然遅くもやってるから。本当？うん、むしろこの辺が多分ごちごち閉まる。緑のカオマンガイ、あれこれだったよね、こっちかな、でも一緒な気がするんだけどな。あ、まあこっちでもいいや。あ、これ一緒行くよ多分。パンパン、私が見た感じです。はい、ピン緑のカオマンガイ、これ絶対レバー付きだよね。レバー付き、食えねえな、レバー。はい、なんかレバー付きになりました。いただきます。うん、あ、写真撮ってます。じゃあ早速レバーからどうぞ。結構しっかりとはチョコレートブラウニーならいいのに。そうそうそう、レバーは俺ちょっと無理やな。あ、こっちの方がなんかね、あのソースも違うね、辛くない、そんなに。ちょっと鶏皮の時は強いかも、ね、まあ、言い方で鶏臭さみたいなのはあるけど、うん、でもね、なんかみんな向こう好きっていうけど自分こっちも好きだなと思って。うん、ね、こっちの方が多分食べる人選ぶかもしれない。うん、でもキュウリは共感できるよ、あの丸々じゃないから、あ、このカットしちゃうから。ただね、このレバー付きになったのはなんでやろうっていう、ね、俺エキストラ刺してなかったねな、食わしたかったな、レバー付きを。スプーンでこれ切れないやつ開けた。
バーだけど、なんかレバー感そんなないね。臭くないんだ。なんか、お？いやでも多分レバーの味でこれ。ガッガッって書いてあったから。あ、ガッってそういう。いいじゃんね。あれ？うん。あ、ガッツだったね。うん。もう意外とあれいい。うん。なんかすごいイメージで。もっともっとかだね。うん。というかもっと臭い、あの何？本当のレバーの感じ。ピーク食べたらもう物足りなくなる。そうそうそう。あっちが本当にあまりに普通の。なんてやろ。標準的な感じやで。ああ。多分誰でも食べやすい味はあっちだよね。全癖を排除する感じがあっちは、ね、うん、あっちはまあ普通に普通感じと東南アジア感がある。食べ比べ面白いね。うん。しかも量がこの量だから全然、ね、でも案外みんなこっち知らないけどね。多いね。うわ、結構腹パンやね。うん。でもあれかな、また大盛りにしてあんのかな、設定が。ご飯多いな。結構しっかり。うん。腹パンだね。腹パン。もう東南アジアでね、この風景。このバイクがわーっていく。全然もう東南アジアで多分一番高いよね、バンク。うん。ベトナムのホーチミンとかで買うと全然。ああ、もう大都会よ。でもハノイはバイク多かったわ。うん。じゃホーチミンも多かったよ。ホーチミンもバイクだらけやけど。だって一人一台以上持ってる計算らしいからね。その所有数が。もうホーチミンとこそも歩くときはもう住んでて歩いて。あ、そうそう。バイクはもうこうやって地面くぐり抜けてくる。じゃあ堂々と歩かないと。立ち止まったら引かれるっていう。そう、ここにあるはず多分両替所とかも。うん。あと例のオーナーのやつもここにあるはず。ね、スーベニアギフト。あ、3階だね。あ、違うか。スナックだって3階。あれ、なんか変わったな。書いてないんだよね、向こうって階数。ここビューティー&スーベニアになってる。あ、じゃあもう一個向こうかもしれない。そう、ここなんかよくわかんないんだよね。うん、あれはパラディアム。パラディアム。あっちはアクセサリー系が多い。あとあのシルバー系。あ、両替所ちょっと見よっか。 2.366 だったから昨日は。そこよりもいいはず。 2.437。 おー、めっちゃいいじゃん。 あっちも見よっか。めっちゃ並んどうな。あれいる？あれ並んでる？並んでる。これ、うわ、すごい。ってことはいいのかな。スーパーリって有名よ。有名有名。なんて書いてある？メガネ、メガネつけるか。はい、バンコク名物の渋滞。まだマシだけど。開いた。開いた。いた。はい。久々のターミナル21。でけえな。本当いつもここも広い。安いよ。無償。そう。こんな感じ。でもだから一回まずカードを買わないかんから。お腹減ってんなら3つを使ってもいいけど。残念ながらちょっと今腹痛いね。そうそうそう、フィッシャーマンズワーフ。
はい、到着しました。あ、にゃん、夜もいい感じ。はい、マジか。はい、ホテルのレビューです。まずはバスルーム、トイレがまずあります。で、ここの洗面所、そしてお風呂場が、おお、きれい、きれい、きれい。シャワーのです。アメニティはシャワーキャップとコスメティックセット、多分コットンとメモで、タオル、これだけ、ドライヤー、ズームで、あれ、あなたあっちでいいの？トイレ近くないのに。ん？あなたトイレ近く、近いよ。そっちでいいの？はい、ズームの、ここがよいしょ、キングで、こんないっぱい入ってたの。めっちゃ入ってんじゃん。ちっちゃいからちょっと。あ、もうパツパツですね。うん、あ、お菓子も入ってたのね。うん、思ったと思う、これ。あ、それは多分飲んで。いいやつ、やっぱりない。うん、いいはず。やばい。コンドーム。その中に入れる。そういうことね。そうね。近いからね。この飲み物のあれから来て、誰これメモで使った、もうそのまんまやん。ケリー、これ絶対あれだね、かけやっとったね。なんか意外といいね。うん、よいよいよい。あ、モヒートあるな。モヒートね、ハマったんや。うん、美味しい。めっちゃくっついてる。あ、ま、いやいや、剥がしていかんやつや。まさかの手作りやった、これ。やばいやばい、破壊してしまった、メニューを。ちょっと美味しそうだな、ピザ。タミナ21行く？だってまだ8時半行く？それかもうここで、まあでもここで食べるとまあ、はい、やだ、剥がしたせいで。いやいやいや、こんなとこでくっつけると思う。あ、なんか見てくんなら見てきてもいいけど、良さげなやつ。相変わらずの日暮里とかね。言うなんてもチョイスだよ。駒込、駒込って駒込って東京？うん、ぎどうなんかな。こんにちは、おはよう。すが閉まったね。あ、これこれ、そうじゃ、これを書いてる時点でなんかちょっとさっていう、そうです、それに入りたいと入る。
As the closing song of my performance tonight, actually, during the finale. No, not closing. I've got one more session to go, but then closing. Okay, Bonnie and the Cry. Bonnie and the Cry, yes. And the Mojito. I've got horses and what's this for more? Do you want to think about? We look for love, no time for tears. We're the stars for the years. Heaven made my flowers for us. Good things might come to those who wait, not for those who wait too late. We gotta go for more. Just the two of us. We can make it if we try, just like two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building the castles in the sky. Just the two of us. You and me. I hear the crystal and frost fall from the window down to home. And it becomes the morning. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I want to be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Sing. Just the two of us. Just the two of us. Building the castles in the sky, just the two of us.欲しいね。
見てこれ、もうかつお節、あっやばい折れた、かつお節やん、スナック、音がスナックやな、クリスピーベーコンうん、水いる、うん、おお、こういうウィンナーね、もう全く柔らかくなく脂身もない、もう燻製のやつかな、ああそういう系、うん、あそしてまた辛い、辛い、辛くなりうるものはね全部辛いからね、うん、ノーマルのウィンナーでいない、辛っ、うん、いろいろ入ってる、これ絶対ニューハーフや、あ、違う、女の人、いまだにこのサーディーカーって言ってないけど、サーディーカップなんですよ、男は、女の人はカップなんで、ね、なんかこの雰囲気も素敵だけどね、電気ついた状態も、めっちゃ素敵なところでした、ピョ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 、これだからつけていいんだよね、多分自由、こんな感じでもさ、そう、でもそもそもあのめっちゃ綺麗なベッドだったからね、に向かいます。2番はあれ端っこでしょ、絶対絶対端っこ、うん、ないな、はいよ、まあ、機内で飲めるよ、あーそうそう、でもなんかジェットスターもダメで持ち込んでるやついたらしいよ、その国内で、なんか今日から生き物の人もおったもん、あ、おったほんと、じゃああのパン食べんかったからよ、はい、ラオス行きの出国ゲート、次は搭乗ゲートに行きました、めっちゃ人いる、全部バラバラのところかな、これはうわ見えない、わかりません、サザン国際空港、うん、チャコラと